これですか。いいですか。行きましょう。はい、最強。なるほどです。場合もあるという細め細め、え、お疲れ様です。皆さん、お疲れ様です。1倍細かくセレクト、これでいきます。と明日の体調に影響しないぐらいで頑張れたらなと思います。いやけど最強ってさ、ね、最も怖いって書いてあるんで大魔王です。大魔王、はい、これも多分辛さ対策。そうですね、辛さで鼻水とかだいぶ減ってます。あ、マジか、足りるかな。はい、お茶も以上でおさらいですか。はい、これやばいっすね。これやばいっすね。やばい匂いがしますね。ちょっと最強これ最カニもかも少なめにしますね。これやばいっすね。多分ちょっと飲めるかな。いいっすか。しましたけど、ちょっとすすりたくないですね。ちょっと辛いと熱いは結構やばいですからね。あ、すごい。ちょっと涙と声が出にくくなった。いただきます。怖いですね、熱いのは怖い。ちょっと止まないです。何だか言いたい。いきます。
っと、はい。怖いけると思います。じゃあ行きましょうか。ギエルさん、もう涙が止まります。さあ、よし、口の中が大やけど状態ですけど、行きます。すごい、香辛料、唐辛子系ですね。久しぶりに感動以外で泣きました。本当に。感動した時は去年のバスケットボール高校生ウィンターカップで福岡大濠高校が優勝したんですけど、それ大号泣しました。スポーツ競技号泣。あ、けどちょっと食べれるようになってきた。あ、本当か。ちょっと黒ウーロン茶注文してもいいですか。いいですよ。じゃないですか。ちょっとやっぱ辛いから、水だとどんどん飲んでしまうんで、黒ウーロン茶追加でいきましょう。やば、どんどんいきましょう。はい、チャーシューいっていいですか。チャーシューいってみましょう。チャーシューも大きいのが2枚入ってますね。辛いのって言葉で伝えなくてもね、表情で。そうですね、もう涙が。表的にやった。涙が本当に止まらないですね。ちょっとチャーシュー休憩でいただきます。チャーシューはやっぱ肉のこう油で辛さがちょっとまろやかになるんで、チャーシュー美味しいですね。頑張ります。あと辛さ軽減です。あ、黒ウーロン茶必須ですね、これは。ちょっとじゃあ食べ進めていきましょうか。ちょっともやしとかいきますか。ちょっと野菜少なめにしちゃったけどもやしそうっすね、いきます。が一番辛い。もやしが一番辛い。麺より辛いですね。だから後から優しい。うわ。だけどこれ食べきりますよ、僕は。あ、うまい。全然いけますね。辛く見えるんですけど。まあちょっと安排してみたんですね。結構なんかラー油が、ラー油というか、はい、優しい感じですね。あ、いいですね。辛いの苦手でもまあ、はい、全然いけるかな。程よいなんか、はい、辛さっていうか残る辛さじゃない。あ、これはうまいです。美味しいですか。
チャーシューもふわっとろで、あれなんですよ、あの一個トッピングサービスがあって煮卵をいただいて、その煮卵をいただいた時のお皿を一旦ちょっとこう辛さ対策で使ってて、これもすするんじゃなくて、あのちょっとこうすすらないで食べる。スープをつけずにいただきたい。ちょっと休憩。走りますね。これ。ありがとうございます。生卵です。ちょっとはい。ここでちょっと辛さ対策生卵。いやけど本当。なんていうんですかね。この辺がずっとこうぼやっとというか、行きましょう。キャラみたいな。そうなんですよ。ちょっとゲイルさんにいじめられ、いじめられ。あ、そうそうなんだ。あ、そういう感じですか。生卵。すき焼きみたいな。そうですね。ちょっとそれでいただきます。うん。あ、これ美味しい。よし、これで最後まで。それけど、こうっすか、はい、ちょっと辛さ対策で。ほら、みたいな。これで、こんなんでマヨネーズ食べたことないですけど、マヨネーズがなんかプリンみたいな感じきましたね。けど、これはだいぶいいんじゃないかな。ちょっとバウンドさせていただきます。くるんでくれるんですけど、マヨネーズはくるんでくれないんで、辛さが別で、あの、くるというか、ちょっとね、さっきから僕、手が震えてるんですよ。ちょっと、マヨネーズ混ぜバージョンで、これで辛さくるまれるのか。別物っすね。そうっすね。手が震えてるんですよ、もう。いただきます。だいぶまろやかになりますね。あ、これはいける。マヨネーズお酢が入ってるんで、うん、あの辛さをうまく調和して辛いも感じるし、酸っぱいの美味しさもあるし、でもこれカロリーの海そうなんですよ。ちょっとゲールさんもあの煮卵だけになりましたので、完全勝利、助っ人ありきの勝利の、もうね、手がね、震えてるんですよ。よし、はい、じゃあごちそうさまでした。終わりの一杯はバイアリースのオレンジジュース丸絞り、1日のビタミン C が入ってるそうなんで、ちょっとこれでお腹の調子を整えます。はい、始まってます。あ、はいはい、ちょっと号泣ですか。戦い切ったなという感じですね。はい、はい、けど、まあ、途中あの生卵とマヨネーズが助けてくれたんで、なんとか最後まで食べきることができました。はい、けど
あの本当ぐったりぐったりぐったりでだよね。本当ちょっと体力使いますね。はい、もう食べにラーメンを食べに来るっていうよりは戦いに来るっていう感じで、まあ、あの最強大魔王ぜひ皆さんもチャレンジしてみてください。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。